お待たせいたしました。列車運転再開いたします。お立ちのお客様、手すりつり革をお持ちください。列車が動き出します。大変お待たせをいたしました。安全の確認が取れましたため、運転を再開いたします。ご利用のお客様には列車遅れますことをお詫び申し上げます。ホームの間、少々空いておりますので、お降りの際、お足元をお気をつけください。C の口にはおよそ5分程度遅れての到着です。ご利用のお客様には本日列車遅れておりますことをお詫び申し上げます。誰か